出会えました。コットさんの店に行きましょうね。ありがとうりょうた。さあこの後ですが、大浜サマースペルいよいよ佳境に入ってまいりましたが、ザ・スノア、ピンポンズ、メロディヘッドハンターズと続いてまいります。最後まで盛り上がっていきましょう。ではファイナルステージにご注目ください。さてはザ・スノア、張り切ってどうぞ。こんばんは、ザ・スノアってバンドです。僕は最後まで3曲よろしくお願いします。あの日の景色、明るい色空に滲んで、一つずつ消えゆく影をただ遠く眺めてる。
まだまだあるよ。スタッフありがとう。お客さん、ようこそお越しくださいました。プロレスみたいですね。清武渡るボーカル佐原大輝です。村人孫さん、山盛り上がってるよ。ですね、自分が CD を作りまして、4曲入りの CD を作りました。そちらにあります、1000円であります。もしよかったら手に取っていただけたら、そんな嬉しいことはないです。で、最後の曲です。最後の曲です。夢の後という曲を、やっております。聴いてくれてありがとうございました。私のあげ夢の後。今日はドラムから始まるから、ドラムから始まります。ドラムからじゃあ始まろう。ドラム。おいいね。「
ぜひ、お求めになってくださいね。ありがとうりょう。